これカメラも入んな。さあ那智の滝にやってきました。この建築機械が風情台無し、まあしゃあないか、災害復旧工事なんで。だってこんなことしてるんだ。この滝の神社かな。那智御嶽。御朱印ここでももらいました。滝の